タジオジブリの作品の世界を表現した愛知県長久手市の愛地球博記念公園内ジブリパークに今月16日より新エリア魔女の谷がオープンするのに合わせ、映画隣のトトロに登場するキャラクターネコバスをイメージして制作された車両が公園内で運行開始される。公園内を走行するのはトヨタ自動車が東京2020オリンピックパラリンピック競技大会をサポートするために開発した電動車用 APM アクセシブルピープルムーバーをベースに、スタジオジブリの宮崎吾朗監督が監修した APM ネコバス。